おじいちゃんがね、なんやかんやでね、お父さんとの、まあ、お姉さんを、大丈夫ハッピー。一生懸命働いて、貯金してくれて、それでうち、3人いるんですけど、3人ともくしゃみしちゃったの？大学行けなかったから、ひいおじいちゃんに貯金してくれた。止まらないくしゃみが。守ってくれたわけだ。そうなの。すごいと思って。お腹空きすぎてくしゃみ出たの？